ここからはなしかちゃんコーナーです。今日のなしかちゃんコーナーは区内の見どころやお出かけスポットを紹介するお出かけ情報です。さあ、間もなく本格的な夏を迎え、暑さ対策がますます必要になります。そんな夏の定番のお出かけスポットといえばプールですよね。区内にあるこの週末にオープンする屋外プールの一つに千草台公園プールがあります。今日は千草台公園プールの岩崎さんに千草台公園プールについてご紹介いただきます。よろしくお願いいたします。岩崎です。お願いします。千草台公園プール、今週末にオープンなんですね。はい、毎年7月の第2土曜日から9月の第1日曜日まで夏の期間オープンします。期間中は家族連れやお友達同士での来場されるお客様が多くいらっしゃいます。はい、今準備が大変な時期ですね。はい、千草台公園プール、どんな施設なんでしょう。はい、25メートルプールと子ども用プールの2つのプールが設置されている市民プールです。はい、25メートルプールは小学2年生以上がご利用できます。幼児から小学1年生は水着を着用した18歳以上の保護者1人に同伴につき1人まで入場いただけます。子ども用プールはいかがですか。はい、子ども用プールは幼児から小学1年生がご利用いただけます。就学前の幼児は水着を着用した18歳以上の保護者1人につき2人まで利用できます。おむつの取れない乳幼児は残念ながらプールに入れませんが、プールサイドに用意していますビニールプールで遊ぶことができます。小さいお子さんがいるご家族でこう出かけるにはぴったりですね。そうですね、屋外プールですので太陽の日差しを浴びながらご家族で水泳や水遊びを目いっぱい楽しむことができます。あの水遊びをしている時の子どもの楽しそうな様子ってすごいいい思い出になりますよね。はい、では岩崎さんがおすすめするポイントなどご紹介ください。はい、25メートルプールと子ども用プールの2つの入場券がございます。利用料金は25メートルプールが1時間100円、2時間200円、フリーパスが300円、子ども用プールが1時間60円、2時間120円、フリーパスは180円です。フリーパスっていうのはいいですね。はい、はい、1日プールに入ることが、時間を気にせず入ることができます。また回数券もございます。他に浮き輪等の貸し出しもございます。はい、いっぱい遊ぶときにはそれに合わせて、時間に合わせてね、購入もいただけるようです。千草台公園プール、他にもおすすめがあるんですよね。はい、千草台公園プールのプールですので公園も合わせて楽しむことができます。はい、千草台公園は大きな木々の緑にあふれている公園で、敷地内には小さな子どもたちが遊べる遊具、例えばブランコや鉄棒などが設置されていますので、ご家族で一日中楽しむことができます。またイベントなどもやっているんですね。はい、はい、イベントも行っております。プールに沈んだお宝を探す宝探しでは、はい、プール内に沈んでいるお宝を手に入れ、ちょっとしたプレゼントがもらえます。他には7月8月開催される水中運動会や、8月後半にはプール監視員のお仕事が体験できるミニミニライフガードなど無料イベントが開催されています。わあ、工夫を凝らしたイベントがたくさんなんですね。はい、夏の間に何度も出かけたくなりますね。では安全に楽しめるよう千草台公園プールで注意すべきことについて教えてください。はい、まずは屋外プールですので悪天候や低水温、施設のメンテナンス等により休場する場合もあります。それから T シャツ等衣類を着てプールに入ることができません。ただ最近は気温が高い日が続き、紫外線を心配される方も多いので、そういった方はラッシュガードを着用してください。
お子さんもね、ラッシュカードを着用してほしいですね。はい、では最後に千草台公園プールの営業時間などをご紹介ください。はい、千草台公園プールの営業時間は午前9時から午後5時50分までの50分までです。はい、子ども用プールは午後3時50分までです。7月13日土曜日から9月の1日日曜までの期間中、お休みはありません。利用料金は25メートル、プールが1時間100円、はい、子ども用プールは60円です。なるべく小銭をご用意してご来場ください。場所は東急田園都市線藤ヶ丘駅から歩いて13分です。駐車場はありませんので、公共交通機関をご利用してお越しください。はい、千草台公園プールに関するお問い合わせは電話045-973-5400、045-973-5400までお願いします。はい、お問い合わせは045-973-5400ですね。ご紹介したプールやイベントなど詳しいことは千草台公園プールのホームページで確認してくださいね。ご家族で千草台公園プールを楽しんでほしいですね。岩崎さん、今日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。今日のなしかちゃんコーナーは千草台公園プールをご紹介しました。以上、なしかちゃんコーナーでした。